30秒。ナイスラブ、いいね。ちょっと後ろ体重すぎるよ。はい、オッケー。両手でいきます。はい、どこ。はい、始め。ナイス。はい、2発で終わらない。ワン、ツー、スリーまで。で、内割り、内割り、相手の内割りはチャンス、チャンス、チャンス、入らな。内割って戻るときに。皆さん、もうちょっと踏み込んだ方がいいよ。内割り、相手がパンチ戻したとき。ボディも打てる、ボディも打てる。ガードの上から打たないと。はい、ラスト10秒ね。はい、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。はい、頑張れ。いやー。